ちは、ゆうばです。ここは、東武スカイツリーライン、東京スカイツリー駅。今回は、本日、3月22日から期間限定で運行する、桜トレインに乗車していこうと思います。この桜トレインは、3月22、23日はリバティ、3月24日から4月2日まではスカイツリートレインで運行されます。走行区間は浅草、東京スカイツリー間の、たった、1駅。そして、この桜トレイン、乗車券だけで乗車できます。今、乗車券を購入するところを映しているのは、そういう意味です。導入金が不足しています。乗車券を購入できたので、駅構内に入りました。今回乗車していくのは、下段の浅草駅になります。種別は桜トレインとか臨時ではなく、普通なんですね。東京スカイツリー駅は始発列車型しかなかったので、始発の表示もかなりレアなのではないでしょうか。ということで、列車が来るまでスキップ。ホームに到着したので、早速車内に入っていきます。ただいま1番線に停車しています。23分の発車です。座席はこんな感じ。東京スカイツリー駅を発車しました。この桜トレイン、隅田川沿いの桜を鑑賞することを目的としているため、通常、東京スカイツリー、浅草間を3分で運転するところ、5分ほどかけて運転するので、ゆったりと走行することになりそうです。ここで、1本目の桜が見えてきました。ただ、まだ満開にはなっていなかったです。ちょっと待って。反対側の方が桜めっちゃ咲いてる。この反対側に隅田公園っていう公園があり、そっち側の方が結構咲いている感じですかね。と、ここで隅田川橋梁に入りました。ここら辺が桜をたくさん見れるスポットだと思います。ここで列車は一旦停止。ここから少しの間、花見タイム。僕が乗車した2号車はガラ空きだったので、失礼ながら反対側へ移動し、しばらくの間桜を眺めます。お客様は十分ご注意ください。花見タイムも終わり。再び浅草駅に向け発車。この橋を越えるといよいよ終点、浅草駅です。まもなく終点浅草に到着いたします。ぜひこの後も東京スカイツリータウン、東京水町、隅田リバーウォークも合わせてお楽しみください。本日は桜トレインにご乗車いただきまして誠にありがとうございました。浅草に到着いたします。お出口は左側です。お降りの際、お足元に十分ご注意ください。
ということで、浅草駅に到着しました。実際に乗ってみて、かなり良かったなという印象。皆さんもぜひ一度乗車してみてはいかがでしょうか。それでは次回、スカイツリートレイン編でお会いしましょう。